はい、ご無沙汰しております。いろいろね、プライベートの方でもいろいろあってですね、なかなか、動画の方をね、撮影できなかったんですが、やっと少し落ち着いてきたので、そのね、4の2号機の、方を進めたいと思います。でね、今日はね、ですね、フレームのエンジンハンガーの溶接をね、撮ってみたいと思います。とりあえずね、一応準備の方ができたんで、これからね、リング溶接機ですね。リング溶接機でとりあえずハンガー固定して、あとはあれですね、ティグ溶接機、イヤーベースで、ティグ溶接でね、もうちょっと熱を入れてね、しっかりつけようかなと思ってます。まずはミグ溶接機でね、ある程度つけて、その後に、ティグでね、熱を入れて、完全につけようと思ってます。さあどうですかね。さあどうでしょう。軽くちょっと盛りましたけど、一発目で良かったんだけどね、ちょっと2発も多めに盛りましたけどね。ついてると思います。ついてると思いますね。はい、じゃあ今度ちょっと反対側の方ね、見たいと思います。はい。さあどうでしょう。さあどうでしょう。まあ結構いいんじゃないですかね。いい感じだと思います。電流値は118アンペアで、電圧がマックスなんでちょっとわかんないですけど、そんな感じで入れてます。前と同じですね。前と同じ感じでやってます。で、あとね、反対側やってね、これでちょっと、あと、この部分やってみようかな。裏側の方もやってね、それで横側の方も今日できるとこだけはやってみますかね。ガスいっぱいあるんでね、やっちゃおうかななんて思ってます。